こんにちは、ゆみです。今日はゴルフダイジェストオンラインの本社に来ています。ここでは最新のドライバーを試して自分に合ったドライバーを選ぶことができるドライバーフィッティングサービスが始まったということで体験に来ました。早速行ってみましょう。お悩みはありますか？このドライバーでスライスが出るんですね。スライス出ました、はい、で、生に貼ったんですけど、はいはいはい、それでもスライス、はい、打ち出しから右に行くことあります？それよりまっすぐ出るんだけど、まっすぐ出てこう落ちどころがこうなんかフェードじゃなくてもう結構曲がる、はい、結構曲がるですね。ストレートスライスですね、はい、その組み合わせをどっかでフィッティングとかしたんですか？はい、フィッティングっていうか、はい、エピックフラッシュ使ってて、はい、でコーチがいろいろいじったみたいな。なるほどもうなすがままにお任せスペックですね、はい、全然わかんないんで自分は。まずヘッドの方から決めていきましょう、はい、今お使いのサブズよりも少しつかまりを持たせたものを、はい、ちょっと順々にしていきますので、はい、あとは構えた感じ、打ったフィーリングとかあると思うので、はい、まあ、打ちながら何かあれば遠慮なく言ってください。はい、もういろんなドライバーのヘッドがありますね。コブラ、コブラってプーマ、プーマ、ロフトの調整も細かいところは後でやりますね、はい、では、はい、まず新しいキャロウェイさんマーベリックサブゼロですね。ちょっと長いです。ちょっと長いんで、はい、少し短めがいいかもしれないです。これなんか右な気がする。今9度のロフト使ってもらってますけども、はい、もう今平均で大体15度ぐらいの打ち出しに取れてるんで、はい、打ち出しはこのぐらいで全然いいと思います。センターに当たったらフルストレート、左のマス。これがいいとかないんですよ。はい、好みないんですよ。でもこれって言ったらはいみたいな。なるほどね、ノリでね。あ、顔違いますね、うん、サブゼロよりもちょっとペターっとした感じになる。
今ちょっと来た。ちょっとピーキーな感じがするんですけど、そっちの方が可用性が高いので、やっぱちょっとやっぱヒールヒットをした時の曲がり幅、さっきサブゼロとかだとちょっと右に曲がってくるよ、少し多めだけれども、少しヘッドの体積が大きくなって、そういったミスの距離は少し保険をかけておくような感じにしておくと、はい、センターに落ちやすくなる。安心。飛んできた。こう抜けていくような感じが、あ、でもセンターヒットするとすごいやっぱ初速は出やすいんだよね、サブゼロってね。でも左右の打点はちょっと弱いんだよね。全然顔も違いますよね。顔もちょっと違うし、打感も違うと思う。違う、うん、なんかこっちの方がパッて当たった感じ。そうだね、感じがするよね。今度同じスタンダードなんだけども、リンゴで言うとバーベリックのスタンダードでいきましょう。はい、じゃあお願いします。なんか逆球が出ちゃってるから、ちょっと捕まりが良くなってきたね。そうですね。ちょっといいか。まあ今、はい、今お使いのものは白。まあ本当にこの意味通り、センターから少し右の感じが多いかなっていう感じで。で、一通り打ってこられましたけど、最後のがね、青いものですね。少しだいぶ捕まりが良くなってる分、ちょっとセンターから少し左がちょっと目立つような感じになってきたかなって。で、やっぱり一番良かったのはエピックフラッシュスタンダードしっかりプルして、センターに戻ってくる。左右の横に広がる楕円の量がすごく少ないですね。でかつ今点滅しているというか分かると思うんだけども、平均して今のよりも飛んでるのがよく分かると思います。うん、なので今のまだ、ね、中間の地点だけれども、今現段階でもエピックサブゼロ、フラッシュサブゼロよりかはスタンダードの方が合ってるのかなっていう傾向がありますね。引き続きちょっと、同じようなテイストで、提案していきますね。完璧だな。高さもそうかもしれない。シャフトはそんな違和感ないんじゃない？はい、ね、長さだけちょっと、長さもちょっと、ね、長さがちょっと長い。はい、じゃあちょっとブレイクでタイトリストのヘッドに行きましょう。言ったことないタイトリストラインとしては、キャロウェイさんでいうスタンダードの位置付けなので、はい、タイトリストで、はい、はい、お願いします。お願いします。あ、もう顔が違いますね。なんかちょっと紅白かな。何これ。なんか初めてだけど、みたいな。少しこう捕まり感持たせてあげた方がちょっとイメージ出しやすいのかなって感じ。これもそこまで嫌な感じはないかな。うんうん、少しまあキャロウェイさんのものにも若干ちょっと捕まり感はあるので、うん、打ち出しはちょっとね左に出やすい傾向もあったので、まあ、方向感としてはニュートラルな方が入りやすいのかなって感じですね。かといってサブゼロぐらいまでちょっと捕まらなすぎちゃうものだとちょっと右に滑りやすくなっちゃうかな。なのでちょうど間合いの子ぐらいのところがいいのかなと思います。
ただいぶ構えた感じがガラリと違うんで。本当だ。ちょっと合わせ方もちょっと違和感あるかもしれないです。カマキリ。音も違いますね。ドスライスですよ。これよりひどいです。頑張ってよ。でもなんか似てる気がした。そうそう、性格としては同じ方向感の、テーラーメイドの違うモデルで。はい。じゃあお願いします。そういうクラブだから。あ、もう左にちょっと行きづらいようなクラブだからね。そうだ、うん、左にはあんま行かないですね。行かないよね、それで。よく言えば捕まえに行けるんだけどね。そうよく言えばね。やっぱ平均的に飛んでるから絶対こっちの方がいいよね。